皆さんこんにちは。 RE の曽根です。2023年の、ランニング、会津若松鶴ヶ城に来ております。会津若松から、今年も、生分解性バイオプラに取り組み、脱炭素、世界の脱炭素に貢献していきたいと思っています。全国的な、動き、世界的な動き、そういうことをこの会津若松から、発信して、どんどん広げていきたいと思っています。皆さんの、いつも応援をありがとうございます。今後とも、どうぞ応援とご指導よろしくお願いします。